こんにちは。今日はトラベラーズノートの紹介をしたいと思います。前回ね、いつだったかな。新しいトラベラーズノートになる前に一度紹介してると思うんですけど、今回ちょっとね、ニュートラベラーズノートになって中身もやや変更してるので、それをご紹介できたらなと思ってます。チャプターつけてますので、よければそちらもご活用ください。それでは行ってみよう。はい、まずは外側からですね。私はチャームをつけるのがあんまり好きじゃないので、何もチャームはなしで使ってます。チャームつけるとね、金属製のデスクというか、金属じゃないか、なくても関係ないけど、デスクの上に置いた時にここがね、チャラチャラ鳴ったりするのがやや気になるので、チャームはつけないようにしてます。私はこのトラベラーズノートは持ち歩き用で仕事でもどこにでも持って行ってるので、あんまり場所を選ばずに使えるようなこのブラックのシンプルな見た目っていうのをあんまり変えないようにしてるっていう感じですね。で、後ろは金具をつけたままにしています。普段はこの金具をね、もう取ってフラットに開くように使ってたんですけど、今結構ね、中に挟んでるこの物が多いので、あんまりね、ここがあってもこのフラット感のね、損なわれ感が気にならなくなってきたので、一旦ね、ちょっと金具をつけたまま使ってみてます。マジで金具つけたまま使うのね、5年ぶりとかな気がしますね。まだ耐えてる。もしかしたらそのうちこれ外すかもしれません。で、ゴムの部分ですね。これは、クリップで留めてます。前はiPhone とかのね SIM カード入れ替えるこの金具みたいなやつ使ってたんですけど、トラベラーズノートなくしたことによってそれもなくなっちゃったので、代理でこのクリップくんが生きているという感じになってますね。はい。そしてペンはちょっと変えました。今なんとなくね、このフリクションの気分になったので、フリクションゾーンだっけこれ。フリクションゾーンですね。フリクションゾーンの青の 0.4 を使っています。で、私はこのノートを書いたり手帳を書いたり文字をいっぱい書くのが楽しいなって思い始めたのが、ポメノートさんっていう YouTuber さんの動画を見たことがきっかけなんですね。で、ポメノートさんの動画を初めて見た時に使われてたのがこのフリクションの青だったんですよ。なので文字がすごい書きたいモードになった時にはやっぱりこの青に戻ってきたくなって、たまにこのフリクションの青を使ったりしています。最初に見たものを親鳥と思うみたいな感じで文字をたくさん書きたいって思うとこのブルーに戻ってくるっていう感じになってますね。はい。では、中身の方に行きたいと思います。まず最初に入ってるのはこれ自分で自作したクラフトファイルの形のものになります。使ってるのはシングス&サンクスさんで購入したヴィンテージ紙物の封筒をですね、自分で開きにして解体して、ただの紙にしてからそれをこのクラフトファイル型にしているっていう感じですね。で、紙だけだとややふにゃふにゃなので、両面に猫ラミをかけて強度をアップさせて使ってるっていう感じです。で、そこにロフトで買ったクリエイターズサーカスのステッカーを貼ってます。このね、リアルなネズミなのかながちょっと可愛くて、でこのねオレンジの色味とこの封筒の柄のオレンジが合うなと思って購入しました。で、それを貼ってます。で、このクラフトファイルの一番最初の方には入れ子手帳を挟むようにしてます。で、この入れ子手帳はややねこの中身に特殊なんですけど、上がガントチャートで下がこういう風にペラペラ上のガントチャートを見たまま開けるような、バーティカルのウィークリーが見れる手帳になってるんですけど、これが、上期と下期の2冊の分冊版になってます。で、その上期版だけを持って入れてるっていう感じですね。で、この手帳何に使ってるかっていうと、私は体調管理に使ってます。下のバーティカルの方では、歩いた歩数、ちょっとデータ取れてなくて書いてないんですけど、睡眠時間、それから食べたものを書いて、何がね、トピックスというか、この日何があったよみたいなのを日記でね、後で書こうとか思ったりするので、ちょこちょこっとメモったりっていう感じにしてます。
で上のガントチャートの部分は、生理だったりとか、排便があったかとか、1万歩歩きましたか、8000歩歩きましたかみたいな、6時間寝れましたかとか、そういうねチェック項目を作っていて、これを1ヶ月こうチェックしていくような形でやろうと思ってるっていう感じですね。で、私はこの該当付き、その週の書く場所がパッと開かないとこうイライラしちゃうタイプなので、こういう風にクリップとかでもう済んでる部分っていうのは止めるようにして使ってます。これをこのままその該当ページを開いたまま挟むっていうような感じで使ってますね。この入れ子手帳はトラベラーズノートと同じこの高さ、本当にギッチギチの高さで、横幅はねやや狭いみたいな感じなので、こういうクラフトファイルとかに挟むのにすごいこうちょうどいいような感じになってます。で、その次に自分で作った、これも自分で作ったやつなんですけど、これなんて言えばいいのかな、私はペンホルダー用のファイルと呼んでますが、こんな風にただの紙にですね両面猫ラミをかけて、自分で、ダイソーのね貼れるポケットをこう貼ってるようなものになります。で、左手側には無印良品で買ったポケットシールっていうのをこう2つ並べて貼っていて、そこに紛失防止タグと、お守りを入れてます。で、奥側には、マグカップペンホルダーってね、これ私の動画見てくださってる方は本当に何回も出てきてるのご存知だと思うんですけど、中林さんから出てるマグカップペンホルダーを貼って、このクリップのね部分で挟むような感じで使っています。私はこのペンホルダー用のリフィルっていうのは毎回自分で作って挟むような形にしてます。それは純正のねペンホルダーがあんまり好きじゃないからなんですよね。純正のペンホルダーって可愛いし見た目もかっこいいんですけど、どうしてもこう革に挟むような形になっちゃうので、このねデコボコ感がすごい出ちゃうなっていうのと、革にこう跡がついちゃうのがあまり好きじゃないので、こういうちょっとフラットなというかこうかさばらないような形のものがいいなと思って、いつもこのマグカップペンホルダーを使って自分でペンホルダー用リフィルっていうのをこう作って使ってるっていう感じですね。で、それから、その次にはこのゴムをね使って、マンスリーを挟んでいます。これはタッチ&フローから出ている月間とイヤーだけがある、このイヤーカレンダーと、マンスリーだけが入っている本当に小さい、32ページしかない薄いリフィルになります。これは去年も使ってて継続で、今年も同じものを使うような感じにしてますね。で、自分で一番後ろのページにこういうグラシン紙の封筒を両面テープで貼り付けて、そこにいろんなこういうシールとかね、有給の時に貼りましょうとか生理予定日の時に貼りますみたいなシールをここに入れてたりします。で、最後のページにはこの付箋を貼って、ここに日用品のお買い物メモみたいな感じで使ってます。これはなんかお皿の付箋っていうねすごい可愛いやつ、文具女子博限定で出てるやつですごい可愛くて気に入ってます。タッチ&フローのマンスリーは普通にプライベートのこの予定を書くような感じにしてますね。で、人と会ったところにはこういう風にシールを貼ったり、有給取ってるところにはシールを貼ったりみたいな感じで、ややこうマークとしてシールを使ってるっていうところがあるかなと思います。これはね持ってかなきゃいけなかったものみたいな感じでメモってるって感じかな。で、それ以外だとこういうねその時々にあるイベントみたいなのも、メモるようにしてます。こういう展示会の予定を書いてたりとか、あとは大体このロルバーンとか手帳関係のイベント、この辺に毎年お披露目会があったよねとか、ほぼ日大体こう9月ぐらいに発売するよねとか、そういうメモをねちょっとこう付箋に書いて貼るような感じにして使っています。インデックスもつけてます。インデックスはこのイヤーとマウスのとこにだけつけるようにしてるんですが、これね前回の購入品動画でも紹介してるんですけど、スタロジーのインデックス付箋っていうのを半分にカットして自分でフォメモでこのねタグをシールでつけて、使ってるっていう感じです。これねすごい可愛い。ここからなんかインデックスがビロビロ出るっていうのがね、なんか今の私の中で可愛いなっていうモードに入ってて、なのでちょっとこのインデックスをもうちょっと増やしていきたいなと今は思ってる最中です。次がこれはアリエクで買った付箋ですね。大きめの付箋をここに貼ってます。メモ用みたいな感じで、使ってるっていう感じかな。
これはねもともとちょうどこのマンスリーの中にね全面に入るようなサイズ感ですごい可愛くて気に入ってます、この付箋で。それから次に仕事用の、リフィルを挟んでますね。これは自分でロルバーンの用紙を使って、作ってるアイテムになります。ちょっと仕事用なんで細かい中身は見せれないんですけど、だいたい2月にこのリフィル1冊使い切るぐらいのペースで使ってるかな。でだいたい純正のリフィルって64ページぐらいあるリフィルなんですけど、私はねこのロルバーンの用紙10枚ぐらいで作ってるので、多分40ページぐらいしかないのかな、みたいな感じで、ちょっと薄めのねリフィルを自分で自作して作ってます。あんまりこのトラベラーズノートがすごく分厚くなるの私は好きじゃないので、自作のリフィルを使うことで枚数のねコントロールが自分にとってちょうどいい厚みにコントロールできるっていうのが、自作リフィルのいいところかなと思ってます。でこれもねその日にね使うページがスッと開けないと嫌なので、このクリップを使ってもう使い終わったところは止めるっていうような形にしています。これはプッチンクリップっていう、クリップで結構ね分厚めの見てもらうと分かるんだけど、結構紙の量をねしっかりたくさん挟めるのでこれが使いやすくて使ってますね。で、一番後ろのところにはロール付箋を使ってます。これはアサネルさんのデザインのもので、このロール付箋を使って、購入した商品、ネットショッピングとかで使ったものを届いたかどうかっていうのをチェックするために、メモするようにここに貼ってるっていう感じです。そして次が、プライベート用のリフィルになりますね。これも自分で自作したものになってます。仕事用は黒の表紙にして、プライベート用はちょっと柄の入ってる表紙にするように、最近分けてます。このね表紙に使ってるのはその辺で物買った時についてきてる台紙とかをね取っておいて、その厚紙を転用してるっていう感じです。こちらも紙はロールバーンで作ってます。でこっちは何をだいたいメモってるかっていうと、ほとんどメインはねこのショッピングリストになってます。何を買いましたかっていうのを買ったものと値段をメモってるっていう感じですね。でここに書くのは日用品というかその生活必需品ではなくて、自分がちょっとやや趣味寄りで買ったなみたいなものをメモしてる感じです。このねレブロンのベスコとネイルのアイテムだったりとかコスメだったりお洋服みたいな、必須じゃないけど自分の喜びのために買ったよねっていうようなものをここに書いてるっていう感じです。でこれはね、11月からやり始めたんだけど、各月のビンゴっていうのを自分で作って、でそれがどれだけできたかっていうのをチェックするような感じのものを、作るようにしました。これはねツイッターで見たんだったかな。ツイッターでこういうビンゴを作ってる人がいて、楽しそうかわいいと思って、ちょっと真似して作ってみています。でここに書くのは大きいタスクみたいな、絶対達成しようみたいな感じじゃなくて、これぐらいのことできたら嬉しいなみたいな、ちょっとワクワクするような中身のことを書くようなイメージで、作ってるっていう感じですかね。でもこれもねできてもできなくてもいいやみたいな感じで書いています。でそれからあとは結構ね適当なメモが多いかもって感じですね。いろんな読みたい本リストがあったりとか、あとは一番後ろの方からはこれそのうち買いたいなって思ってるものをメモったり、これ素敵だなって思ってるようなもの、いつか買いたいなみたいなものをメモるようにしてたりとか、ちょっとここね YouTube のこういう動画撮りたいなみたいなネタ帳を書いてたりっていう感じで使ってます。でそれからこのさっきのペンホルダーがあって、一番後ろのところにはさっきのクラフトファイルの後ろ側のところですね。でここにはロルバーンのこの用紙そのままを挟んでます。それからこういう色のついてる紙のメモですねも入れてるっていう感じですね。でこれは何に使ってるかっていうと、私はね日記をこのロルバーンに書いてるんですけど、ロルバーンを持ち歩こうと思うと結構でっかいじゃないですか。
これ今私が使ってるロールバーンなんですけど、ちょっとね B6 サイズのこの厚みのものを毎日持ち歩くのはちょっとしんどいし、毎日決まった時間に日記を書くっていうことが私はちょっと苦手なので、なるべくこの持ち歩きのものに入れて、で気がついた時に書くっていう感じにしたいんですね。でただ日記って毎日毎日すぐ前の週のことを読むっていうようなものでは私の中ではないので、本当に書くための用紙さえあればいいっていう感じなんですよ。だからこの紙の実をここに入れてですね、こう思いついた時とかに簡単に日記を書いてまた挟んで、でこの紙1枚が満帆になったらこっちのロルバーンの方に戻していくっていうような使い方をしてます。でね、ここに挟んでる色紙も同じくこの日記用途って感じで、ただこうロールバーンにわーって文字書いてても可愛いんだけど、たまにこういうね色のあるものに書いてここに貼ったりするとなんとなくこう紙面が華やかになるので、そういうねこう華やかさアイテムみたいな感じでこれは入れてます。でこういうちっちゃいサイズに書くと意外と文字がすぐ埋まって楽しかったりみたいなのもあって、最近はこれを入れるようにしました。で後ろはね何も変わらずちょっとシール貼ってるぐらいって感じですかね。はい、というわけで、私の2024年12月のロールバーンの中身紹介でした。結構ね前のロールバーンとはやや中身も変わったかなというような感じです。またねその時々で自分にとって使いやすいものに変えていけたらなって思ってるのと、定期的にねクォーターに1回ぐらいの感じで、今の中身紹介っていうのをやっていけたらいいかなと思っていますので、チャンネル登録よろしくお願いします。それではまた次の動画でお会いできたら嬉しいです。またね、バイバーイ。